それでは五所川原立ちねぷたの皆さん、よろしくお願いいたします。ジェスケはい、皆さんおはようございます。五所川原市でございます。五所川原立ちねぷた、お囃子と流し踊りをぜひ楽しんでいただければと思います。五所川原、立ちねぷたということで立ちねぷた持ってきたんですけども、どうですか、予想よりもちっちゃいっていう風なイメージあるんじゃないでしょうか。今回持ってきた立ちねぷた10メートルしかございません。本物の立ちねぷた、この倍以上ございますので、見に来たいという方、ぜひとも、五所川原市立ちねぷたの館の方に来ていただければ、年中無休で見れますのでお越しいただければと思います。ではそれでは、始める前にですね、皆様に手拍子と掛け声の、もしてもらいたいと してもらいたいと思いますので、皆様ちょっとこちらを仰いでる手を置いてもらって、お口もちょっと開けてもらってやってもらいたいと思います。まず手拍子に関しましては、3拍子でございます。そうですね、これに合わせて自分がやってまれやってまれという掛け声をするので、それに続いてもらえればと思います。いきます。やってまれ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 。皆さん朝ごはん食べました？なんかちょっとまだ足りないかなって思うんですけども、本番の時はしっかり大きい声で掛け声を一緒に楽しんでもらえればと思います。それでは、進行のお囃子いきたいと思います。
ました。立ち札進行のお話でございました。あ、津軽市の皆様もありがとうございます。皆様いかがでしたでしょうか。ありがとうございます。すいません、ちょっと叫びすぎて。それでは続きまして、戻り囃子を聞いていただければと思います。進行囃子とは打って変わって、ゆったりと、名残惜しいような感じの、囃子となっておりますので、ぜひまた、名残惜しさをかみしめながら聞いていただければと思います。それでは戻り囃子。ございました。五所川原市、本日もパレード参加いたします。また、五所川原市のブース、皆様から見て真後ろ側、にございますしじみラーメン屋の若老いの おにぎりなど、さまざまなものを販売しておりますので、ぜひ皆様、足を運んでいただければと思います。また立ち絵豚、本番は8月の4日から8日、曜日関係なしの5日間毎年開催しておりますので、ぜひ皆様本物の大型立ち絵豚、20メートルを超える大型立ち絵豚が五所川原の街の中を練り歩く姿、ぜひご覧にいただければと思います。またパレードの時、盛り上げていきますので、よろしくお願いいたします。五所川原市でした。ありがとうございました。よろしく。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。五所川原立ちねぷたの皆さんです。はい、この後またこんだけいっぱい林やったんですけども、さらにまたパレードもずっとやらなきゃいけないですから、ね。はい、パレードずっとですから。頑張ってください。そう、ちょっとね、体力温存しなきゃダメなんですよ。もう結構使ったことがね、体力ね。頑張りました。お疲れ様でした。パレードもよろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。